どうもロッチン TV です。ウマ娘動画やっていきたいと思います。で、今回の動画は超わかるコース解説ということで、チャンピオンズミーティングのコースを解説していきたいと思います。今回のチャンピオンズミーティングはアクエリア祭ということで、ダートの条件となっております。改めておさらいになりますが、今回条件はヘブラリーステークス、東京ダート 1600m マイル、そして左回り冬晴れ両馬場という条件になっております。で、今回こちらコース解説をしていくんですが、まず最初にですね、馬娘の、レース場にはコース補正というのがあります。で、今回のコース補正はスピードとスタミナ、こちらに補正がかかります。この値が300、600、900とかになっていくと、ちょっとだけスピードに補正がかかって、まあ、パーセンテージいくつですかみたいな感じで言われるんですけど、まあ、大体 2.5% とか 2% 前後、かかれたりします。で、今回ね、コース補正は軽くいきたいんですけども、ステータスによってスピードが補正かかります。で、こちら300、600、1、901とかで補正がかかっていったりするので、スピード1200はもちろんするのが大事なんですけども、スタミナ601以上っていうのを目指していくのもありだと思います。で、これはですね、一応やる気とかの絶好調とかの部分も含まれますので、500後半とかでも一応満たすとか、いろいろ厳密にはあるんですが、ここは軽くいきたいと思います。大体マイルのレースなんで、スタミナ650とかをね、持っていったりもするので、まあ満たすのは普通だったらあるかなというところです。で、今回コース補正はね、まあ、基本的なところでいいんですけども、今回の解説では、かなり詳しく分かりやすくまとめてきたので、動画ぜひとも最後まで見てみてください。で、まず馬娘のコースにはこういう風にね、ゲーム内の画面でこういう風にあります。で、ここに線があります。ここからまずおさらいしていくと、まずこの最初の線、ここが青いところで、最後の線が赤いところなんですけども、これはですね、最初のここのエリアが序盤エリア、そしてここが中盤エリア、そしてここからここが終盤エリアという風にね、分かれております。で、これを今回のコース解説に当てはめるとこんな感じになります。で、今回このコース図を使っていくんですけども、序盤というところはここに対応してきます。で、終盤ここに加速していく行きたいところがあって、終盤ここに対応します。で、ここの終盤というところから馬娘たちは上限速度のリミッターが外れて、ここから、かなり速度が上がって加速スキルも使っていきたいエリアとなってきます。で、こういうふうにゲーム内からもあるんですけども、こういうふうにコース図に落としていきます。で、今回まずは序盤がここ 267m 地点でございます。終盤の、始まるところがこことなっています。で、まずはですね、ちょっと坂道判定というものが馬娘内にありまして、こちらをちょっと話を片付けなくてはなりません。で、今回はこの坂道の判定がこの、序盤から中盤に入るところにあります。で、これがちょっと謎のくぼみみたくなっていて、下り坂あってすぐに上り坂があるみたいなね、判定になっております。で、この坂の判定を言うのはなぜかというと、ここがスキル発動場所になるからです。なんでいつも坂がどうとかね、登山家がどうとかあったのも、そこでスキルが出るからという話でした。で、今回はここに、上り下りがあるんですけども、坂道まず下、この解説でね、片付けなくてはいけないのは登山家というスキルがあります。登山家についてなんですが、軽くいくと、差し追い込みならある程度有用という風になっております。これはどういうことかというと、まあ、馬娘のレースには、まあ、フェーズというものがありまして、先ほどのこの序盤から中盤に入る時にもフェーズが変わって馬娘の速度が変わるというのが一応あります。それがフェーズというんですが、このフェーズを、まあ、またぐ時、序盤から中盤に入る時に、後ろの脚質差し追い込みはその時上限速度が上がるというものがあります。なんで一応後ろの脚質に、登山家を積めばある程度は使えるというふうになってくるという話です。まあ、ただし一応それは中盤の押し上げ、あ、まあ中盤というかポジキ内の押し上げになるので、まあそこまで登山家必須ですというわけではないです。それは一応言っておきますが、まあ、有効じゃないというふうにはならないという感じにはなってくるということです。
はい、でここ登山家まず片付けなくてはいけないというところなんですけど、まとめるとフェーズがチェンジするところなので、差し追い込みは一応ありです、登山家はという感じです。でこちらホペさんというツイッターでね、稼げる馬身差数を示している方なんですけども、こちら引用させていただいております。で一応ホペさんのデータによると、このね登山家は差しだとこのくらいの馬身差、追い込みだとこのくらいの馬身を稼げますよということになっておりますので、まあある程度参考にしてください。ただし、まあ、登山家は改めて言いますが必須というわけではないです。はい、ということで、まずね坂道を片付けたところで、次ポジションキープ期間というものを見ていきたいと思います。ポジションキープの仕組みについてはここで話すとかなり長くなってしまうので、簡単に言うと、まあ、馬娘の隊列を維持するような機能というかね、そういうレースの、機能になっております。一応レースの機能というか、レースのそれが、修正されるかもしれないとか、一応変更があるかもしれないというのが、以前挙げた重要な変更があるかもしれないというところであるんですけども、今の、仕様はこのようになっているという感じです。でこれポジションキープは本当に改めてっていう感じにしないとめちゃくちゃ長くなっちゃうので、もし、そういう動画も見たいって方いれば、コメント欄にぜひともポジキ解説もお願いしますとかね、書いてみてください。でまあここは軽くいくんですけど、ポジションキープ期間はこうなっております。ポジションキープ期間は667メートル、ここまでとなっております。スタートして序盤をまたいでコーナーに入るところで、コーナー部分がまあ大体ですが2、30メートル含まれるという感じになっております。なんでここで大事になっていくのが、このポジションキープとコーナースキルの発動位置ということです。でコーナースキルというのは発動位置が決まっております。でここで言っているコーナースキルというのは、丸々コーナー、丸20丸、そして、マイルコーナー丸とか20丸とか、そういうやつ、あとは、プロフェッサーですね、高専のプロフェッサーとか、そういうスキル、あとマエストロもですが、そこら辺はスキルの発動位置が決まっております。で今回のコースで言うとこのようになります。コーナースキル発動位置はここです。でここで確実にこの範囲内で出るということになっております。なんでまずここの図だけで説明すると、このコーナースキルというものは、今回このポジションキープと被る部分がここら辺の長さになっております。ここからここまでで、大部分はポジションキープを抜けた後ということになるんで、コーナースキルは今回かなり有用になってきます。はい、でここからちょっと文字で説明するんですが、このようになります。コーナースキルはポジションキープを抜けてすぐなので、コーナースキルかなり強いです。なんで客室コーナーの20丸やマイルコーナー20丸、これを積むのはかなり強力になるんで、積んでいってください。特に逃げはほぼ必須です。はい、そして古戦のプロフェッサー、こちらもですが、結構いいです。これはヒントレベル次第です。ここちょっと勘違いされる方がいて、一応このコーナー20丸、丸々コーナー20丸がかなり強いからプロフェッサー弱いよっていう風に勘違いされる方もいるんですけども、プロフェッサーもその速度の部分の上昇量が多いので、秒数は短いとはいえ別に強いです。まあ強い方です。なんで別にプロフェッサーがいらないというよりは、まあヒントレベルやスキルポイント次第で普通に有効なスキルということです。なんでとりあえずコーナースキルっていうのがまず強いというところなので、ここら辺は積んでおいていいスキルなので、ここを重要なところとして覚えてください。はい、で次にですね、コーナースキルはここで出るんですけども、最終コーナーというね、ここがちょっと、まあ勘違いしがちなところとかね、ちょっと分かりにくいところがあったんで、ここで、もう超分かる解説みたいな感じで、こちらも色分けしてまいりました。はい、で最終コーナーっていうのはここの部分です。これが、まあ一応コーナースキルが出る最初のコーナーなんですけど、最終コーナーっていうのはこういう、レースの最後にあるコーナーです。ここから始まって、レース内では大欅を回ってとかね、ここで実況が出て最終コーナーだということが分かったりします。で、改めてここなんですけども、まず開始、終盤開始地点1067メートルでございます。でここから加速していきたいんですけども、最終コーナーっていうのは、ここから始まって、加速していきたい終盤のところの、残り 30m も含まれております。ここら辺が今回の加速スキルの説明にもなっていきます。はい、なんでちょっと加速スキルについて、
も一応出しつつ文字でも解説していくと、早く出てしまうマルゼンスキーの固有、待機シャトルの固有、公演ギアビクトリーショットについては意味がなくなります。先行とかで使って、初めに条件を満たすとここの時点で発動してしまうので、効果時間がこの終盤までに切れてしまうので、先行のマルゼンスキー待機シャトルとか、まあ、逃げとかももしあればですが、そこら辺の固有は意味なくなる、加速部分意味なくなるので注意してくださいということです。まず軽く文字でまとめていくと、最終コーナーの加速っていうのは今見たようにここで出てしまうので、意味がなくなります。例としては逃げ先行の公園ギア、そして待機シャトルの固有もそうなんですけども、そこら辺は意味がなくなります。で、逆にここでちょっと勘違いしてほしくないので書いていますが、サシとかで遅く出す公園ギアというのはありです。これは公園ギアの順位条件を早く満たすと意味ないんですけども、遅く満たしてこの線までね、ギリギリのところで、順位を満たす、後ろから来て後から満たすとここでね加速が使っていけるので意味があるということです。なんで客室によって公園ギアは使えるか使えないが変わるので、注意してください。はい、で一応最終コーナーの話というのは速度スキルもあります。今のは加速スキルの話をしていましたが、速度スキルこれも強いです。まずなぜ強いかというのが、ポジションキープを抜けた後だからです。まあ、これはまあ最終コーナーはだいたいポジションキープ抜けているんですけども、最終コーナーっていうのはだからいつも危険の締めが強いとかは言われているということです。はい、であとはもう一個あるんですけども、最終コーナーのランダム速度スキル、これは接続の可能性もあり強いです。ランダムというのは発動自体がランダムでもいいですし、あとは追い抜きとかが必要な場合は、ランダムというかね、追い抜き時点で遅く発動できるので、それが接続の可能性もあり強いということです。一応接続についてはまた改めて動画を出してもいいんですけども、一応動画出してるのもあるのでそちらも参考にしてみてください。今回の、接続スキルはこれですみたいな動画ももしね希望があれば出したいですし、もう出すかもしれないんでチェックしてみてください。一応軽く速度の話で言うと、速度スキルをここら辺で出して、効果が残っていればここで接続します。でグラフで言うと、まあスタート、ここでこの終盤開始地点がここだとしたら、こういう風に加速していきますって図がね、いつもの図があります。今回だとイメージこんな感じですかね。で速度出して、接続すると、この上の部分ね、速度上昇のスタート地点から速いところでいけるので、こういう風にね速度スキルの接続というのがあります。ちょっとまあこれは改めてね分かりにくければ解説いたします。はい、そんな感じで最終コーナーの速度まず強いです。加速は、応援ギアは早く出すと意味ないです。差しだとありです。差しはむしろ積むの推奨ぐらいということになっております。はい、でここまでちょっとね難しかったかもしれませんが、こんな感じになっています。で加速スキルについて次いきたいと思います。まあ、こういう風にポジキーコーナーあって、最終コーナーがあるんですけども、加速区間というのを示します。で加速区間こちらはですね、158メートルほど加速していきます。ここが一番今回の動画で肝かなと思うんですけど、このですね、この部分で加速していきます。今回のコースはで、この158メートルという数字はですね、一応逃げで、パワー1200で、アンスキとプランチャガナドールとかで実践的に積むもの、最低限の加速を積んだらこんな感じです。加速スキルを積まない場合、この赤いゲージが長くなって、もっと加速遅くなるんですけども、実践的にはそこら辺積んでいくので、その数値でございます。これがだいたい158メートル間加速して、あとは最終直線で最高速度で走っていくということです。はい、でここで加速スキル有効なもの軽く触れていきます。先ほど申し上げた公園ギアはここでね、早く出てしまうので、先行とかで使うとあんま意味がないです。で一番優れている加速っていうのはやっぱりアングリングスキーミングになります。この加速区間のところがこのね最終コーナーとか、まあ、終盤コーナーになるんですけど、この終盤コーナーっていうところが30メートル部分あります。ここのね被ってる部分、そこで出せるのでアングリングスキーミング、最速発動ができて、かなり強いです。でもう一つライアンのレッツアナボリック筋肉があります。こちらも一応有効ではございます。まあ、ただし一応6位を満たさないとダメっていうところで、まあ積むかどうかは結構実践的にはね分かれるかなっていうところになっています。
で、あとはねライアン積むかどうかは結構相性問題もあって、それを解決できたり結構筋肉を強いって思ってる方は全然積んで強いです。最速発動の可能性が6位ならある固有なので強いので継承していくのはありかもしれません。ちなみに本体はちょっとまあ適性が難しいので、継承を親としてね考えるのがありという意味です。はい、であとはですねこちら、まあ、ゲットダウンとか、まあ、コンドル猛撃波もここに入ってはないんですけども、遅く出せればこれが有効になるということがあります。ゲットダウンは競り合い固有なんでどこで競るかによります。で最終コーナー以降でこう競り合っていくんですけども、早く競り合うと、接続とか加速部分は活かせません。ただしここら辺で遅く競り合っていって、でここら辺で発動すると、先ほどの接続というねハイブリッドスキルの接続まで狙える、発動になるので、アキシチとかは、まあ、遅く出せるような、環境であればかなり強いかなというところになっております。はい、であとは一応押し切り準備というねスキル逃げにあります。これは暗スキとかね積んでいくのにもう一個プラスして積むんですけども、押し切り準備も最終コーナーランダムです。なんでここで出る場合もあればここで出る場合もある。で、まあここまで一応ありますね。なんでこのコーナー中どっかのランダムで出るんですが、まあ、ランダムなんでここの真ん中部分に置くとすれば、まあ、まあまあ有効発動の可能性はあります。まあ、ただしもっと有効発動するコースがね以前あったりしたんですけども、それよりは有効ではない可能性があります。ここら辺の遅めで出た場合は有効になるんで、押し切り準備積んどくのも全然逃げだとありということです。でちなみになんで逃亡者まで積んでもいいんですけども、まあ、なかなかそれはサポートカード大変なんで、そこは皆さんの、サポカ次第という感じになってきます。はい、でこれが大体の加速だったんですけども、次ですね、終盤直線いきたいと思います。はい、で終盤直線はこのようになっております。さっきの加速区間と、まあ、直線区間が被っているんですけども、直線最後今回長いです。最終直線の長さはまあ503メートルとか、まあ、502メートルとかねいろいろあるんですけども、500メートル以上あります。このくらい最終直線が長いので、今回はね、その速度の勝負になるという感じもあります。でここで一応加速の補足なんですけども、最終直線がここから始まるので、ここですね、このラインプランチャガナドール有効です。なんで逃げで積むのはアンスキまず必須です。でプランチャも積むっていうことがかなり多くなると思います。で押し切り準備はかなり、まあ積んでもいいかなというプラスの加速です。であとは前列狙いという加速があります。前列狙いはちなみにですが、ここからの加速のランダムです。ここの間のランダムみたいな感じなんで、まあどこで出るか次第で、まあプラスアルファで有効になるので、そこら辺も候補に入るかなという感じです。でちょっとねここら辺が、区間の解説になってねごちゃごちゃしてるかもしれませんが、プランチャガナドールそして直線一気はここから発動するので、この加速している期間に入っているので有効ということではあります。はい、ということで次最終直線の話していきます。最終直線がここからここまで長いです。でなんでまず文字で解説すると、最終直線長いのでマイル S というマイル適正 S 重要です。まあ、この適正 S というのはめちゃくちゃ簡単に言うとスピードが100ぐらいステータスで伸びるみたいな感じです。厳密にはステータスが伸びるわけではなくて、最終の速度に掛け算がかかるみたいな感じなんで違うんですが、イメージスピードの値が100増えるみたいな感じです。なんで一応マイル S 積んでいくのを今回推奨しております。で、赤因子のねマイル3っていう因子とかを積んでいくと確率が上がります。星が多いほど確率が上がっていくので、ここら辺結構おすすめです今回。でこれに関してはフレンドの因子とかでもねいいので、3ついてるものを使っていくと強い馬娘がね、作れるのにつながっていくので、そこ、まあ、因子周回頑張るかフレンドを借りるかとかいろいろあるんですけども、マイル適正をとりあえず S にしていくっていうところは結構重要なんでね、押さえていってください。はい、でこの最終直線の話なんですけども、この加速区間と合わせて、まあ、ちょっとイメージ図も用意しました。はい、イメージ図こんな感じになっております。まあ、スタートして 800m、 マイルなんで 1600m というところで、終盤っていうところのラインね、さっきの図で示すと終盤っていう線がここです。
でここから、加速していって、加速が最低限の、ねスキルを積んで試算したら、158m 加速区間があります。で、ここから直線が入って、ここからプランチャがなどる、ここからアンスキーが出るみたいな感じなんですけども、残り最終直線というかね、最後の、加速後に走る距離っていうのがだいたい 375m とかなります。なんでこのイメージ図からも、この最高速度で、走るね距離が長いっていうのがわかると思うので、ここからも、まあ、マイルエースが大事ということが、言いたいです。はい、であとはこれは一応ね、加速はもうちょっとその前列狙いや押し切り準備とかいろいろね、まあ真っ向勝負とか、差し切り体制とか、まあね、一応の加速とか積んだりしたら、この赤いバーはもうちょっと短くなったりもするということなんで、押さえてください。はい、ということでね、今回ちょっと分かりにくかったかもしれませんが、コースを、図に分けて説明いたしました。まあ、こっちの方が分かりやすいかなと思って図を作ってきて、結構ね頑張って時間かかったんで、よければ高評価お願いします。でちょっと分かりにくかったと思うんで、おさらいしていきます。一応まず坂道ここにあります。スキルがここで出ます。登山家は後ろならまあ使えなくはないということです。でこの白いところがポジションキープ区間というものです。ポジションキープはまあ長くなるんで別で解説します。でこのポジションキープにかかるところ、丸々コーナーやプロフェッサーとかね、コーナースキルが出る位置は、ほぼねポジションキープを抜けているので、コーナースキルが強いです。なんで丸々コーナー20丸とかは積んでかなり強いということです。それが言いたいです。で次に、最終コーナースキルなんですけども、最終コーナーの位置はこのようになっております。最終コーナーこういう風になっているんで、まあ、速度でも普通に強いです。ランダムや追い抜きの場合は接続ここからできるという意味です。で加速については、後援ギアが早く出ると意味がないです。加速はこの線からです。なんで、注意してください。差しで遅くこうね、公園とかビクトリーを遅く出せば普通に強かったりするので、差しに積むのはありです。はい、でこんな感じになっていって、次がですね加速区間です。まあ一番重要なのはこの加速区間っていうのなんですけども、ここから加速していきたいんで、何の加速を積むかという話です。まあ、軽くおさらいすると、アンスキア、ナボリック、最速発動、ギアは差し、ゲットダウンは競り合い遅めにできればという感じで、押し切りもまあまあ有効で、あと前列狙いっていうランダムスキル、ちょっとここに書いてないですが、前列狙いはどの客室でもまあめちゃくちゃいいんで、因子に積みたいです。であとはフランチェガナドールがここから出る、直線一気がここから出るという感じです。であと差しは金スキル、豪脚も、乗り換え上手も、ここのねランダムで出るので、積んでおきたいという感じになっております。他にもね、まあ、カナタとかいろいろあるんですけども、加速スキルは加速スキルだけで言った方が分かりやすいと思うんで、まあ、そっちの動画で出すかもしれません。はい、であとおさらいなんですけども、最終直線はこのように始まっております。最後直線ね、これ加速して直線、加速して直線、この長さがここからここまでね、このコース図でいうとここからここまでが長いので、そのね速度勝負、最高速勝負になったりするので、マイル S っていうのも重要です。同様に、まあ、緑スキルのね左回りとか冬馬娘とかもそこに寄与するので、それもありです。はい、こんな感じになっているので、一応ね参考にしてみてください。まあこれ作るの結構ちょっと大変で時間かかってしまって申し訳ありませんでした。さらにちょっとまあ別のね角度から言うと、コーナー超強い、加速区間ここで出れる、加速めちゃくちゃ強いですということです。まあ一番大事なこの加速ですね、加速大事なやつ、まあ動画別で多分短くまとめたやつも上げるかもしれないんで、そちらもチェックしてみてください。はい、であとはここも重要で、加速はここでしたいんだけど、最終コーナーっていうのはこうなっているっていうねイメージです。ここねちょっと青い部分がかぶっているので、一応アナボリックも使えるよというねところでございます。はい、であとはこれは強く言ってね、最終直線長いというところなんですけども、どうでしたでしょうか今回の動画。結構こういう風にいろいろ区間分かりやすくっていうところでね作ってきたんですけども、もし分かりやすければまた別のチャンネルでもねこれやっていきたいと思います。かなり時間かかったんで、よければ高評価よろしくお願いいたします。で一応ですね、このキャラいけますかとかね、このキャラが強いって動画別で上げます。であとこのスキルどうですかっていうのも今回は、早めに上げたいと思います。スキルおすすめスキル、これを取れっていうのとか、あと完成形がこうしたらいいよっていうのもね上げたいと思います。
で、あと飲酒集会とかもあるんですけども、ちょっと順次出していきますので、ぜひともチャンネル登録してチェックしてみてください。ということで、のっちん TV でした。今回の動画少しでも参考になれば、高評価ボタンよろしくお願いいたします。チャンネル登録は任せますので、高評価ぜひともよろしくお願いいたします。それではのっちん TV でした。また次の動画でお会いしましょう。またな、バイバイ。